県都一重楼建設は7日、災害時の無人航空機、ドローンの活用に関する協定を結びました。災害発生時、県からの要請をもとに、同社が道路が寸断された孤立集落などに支援物資を届けたり、被災現場を空中から撮影できるようになるということです。県内には、大規模災害時に孤立する危険性がある集落は441箇所あり、被災した市町村から連絡を受けた県が同社に支援を求め、同社は最大3機のドローンとパイロット、オペレーターを派遣します。大規模災害への対応力強化や被災された方の安全の確保につながることが期待されますので、大変心強くありがたく思っているところです。ドローンの物流は交通の遮断された中でも被災地に物資であったりとか、そういったものを届けるというのは確実にできますので、その地域の防災力の大幅な向上となることと私は考えております。もちろん災害はない方がいいんですけれども、いつ起こってもおかしくないような昨今の状況でもございますので、我々としては日頃からの訓練、私たちだけではなく関係機関であったりとか、そういったところの連携というものを強くしていきたいと思っております。